鏡石町の鳥見山陸上競技場で汗を流す鏡石町チーム。ここ5年間は町の部で6位2回、5位3回の成績でしたが、今年は町の部優勝候補の一角として注目されています。悲願の初優勝に向けチームを牽引するのは鏡石中3年の益子陽太選手です。前半の積極性と後半の粘り強さを兼ね備えた益子選手は、今年全国の舞台で大きく飛躍しました。今年8月に福島市で行われた全国中学陸上の 3000m、 大会新記録で優勝。さらに先月の国体では 3000m で8分11秒12の中学新記録をマークし、陸上界に衝撃を与えました。自分の中学生3年生になるときに目標は全中優勝と中学日本新記録っていうところを一緒にコーチとも話し合って立ててたので、まずそこを現時点でもクリアできたのは自分でも良かったなと思いますし、益子選手の活躍は同じ鏡石中のメンバーにも刺激を与えています。全国大会出場した選手とかがやっぱ身近にいるとすごく刺激をもらって、チームもいい雰囲気で練習できていると思います。実は鏡石中のメンバーはある大会で悔しい思いを味わっていました。先月、楢葉町で行われた県中学駅伝。鏡石中は1区益子選手の区間賞から最終6区の途中までトップを走り続けました。しかし、4連覇を達成した高田中にあと一歩及ばず、目標にしていた全国への道は閉ざされてしまいました。はい、88。鏡石中のメンバーは福島駅伝で中学駅伝の悔しさを晴らそうと、並々ならぬ思いで練習を続けています。だってもう気がおかしいもんね。やっぱり県駅伝で勝てなかった分、福島駅伝でしっかり成績を残したいと思っています。シックいかがですか？県駅伝では本当にもうチームみんなで優勝を目指していたので本当悔しかったんですけど、まあ、その思いを福島駅伝につなげていい走りができるように頑張りたいです。中学生から大人まで16区間でたすきをつなぐ福島駅伝。上位進出のためには社会人の活躍も欠かせません。鏡石町の柱となる社会人ランナーが地元のスポーツクラブに勤務する石井千尋選手です。高校は強豪田村高校出身。今年は県代表で出場した大宇駅伝で区間賞を獲得するなど、県内の社会人ランナーでは頭一つ抜ける実力者です。益子選手と一緒に練習を行ってきた石井選手、レベルの高い練習を先頭に立ってすることで後輩のレベルアップにも貢献しています。速い人と競えるっていうのはやっぱなんか自分の力以外にも気持ちとかも結構鍛えられるので。今年の福島駅伝では石井選手と益子選手は2区と3区でたすきリレーする予定で、序盤でチームに勢いをつける役割を担います。いい位置で陽太を送り出して、陽太がいい走りできるようなサポート発射台になれればと思います。たすきを受け取る益子選手は高校生や社会人も走る3区で区間賞を狙います。2年連続町の区間賞でどっちとも総合区間賞は取れなかったので、今年こそは全体区間賞を取って町に鏡石町に貢献したいと思います。世代最強の中学生と力を持つ社会人ランナーを擁する鏡石町チームが町の部優勝争いの台風の目となりそうです。